はい、ではこの動画では股関節、お尻やね、股関節に関する技術っていうのをお見せしていこうと思います。僕がすごく重要視する筋肉っていうのが中殿筋っていう筋肉なんですね。中殿筋っていうのはこう骨盤があって、ここにね骨盤があります。中殿筋っていうのはこういう感じでね、扇形のように走っていて、まあ、股関節をねこう上げたり、まあ、曲げたりね反ったりする筋肉なんですよ。ここが硬くなると骨盤股関節の動きが非常に硬くなるんですよね。なのでそこをねワークする筋膜リリースっていうのをお見せしていこうと思います。で僕が使うのは肘のてっぺんというこの辺のね腕の骨を使うんですが、ここを置いておきます。で硬いとこを探しておいて、あ、この辺が硬いなと。このケースでは真ん中ぐらいですね。中殿筋とか小殿筋の真ん中が硬いです。ここに肘を置く。さっき見せたその骨のとこですね、肘の先っていうのは痛すぎるので間ぐらいのとこに置いておいて、硬いとこっていうのはこうしこりじゃないんだけど、あ、筋肉硬いなっていうような感触があります。それをこう行きにくい方向に、今でいうこっちの方がちょっと行きにくいんですね、こっちの方向にちょこっとだけ刺激を入れてあげると。そうすると時間を置いておくと硬かったものがこう滑らかな、そうですね、アイスクリームみたいなスルッていうこう腕が入っていくような感覚になるので、そういったスルッて入るような感覚とか、柔らかくなったなっていうのが、あ、終わったなと、もう緩くなったなっていうさ、今こう喋ってる間にもその僕の腕がゆっくりゆっくりこう沈んでいく感覚があります。結構スルッてした感覚が今僕の腕に伝わりましたね。で触ってみるとかなり緩くなっています。もうちょっとね後ろ側が硬いんでやっておきます。カメラからは見えにくいですが、ちょっと後ろ側から攻めていきます。同じように腕のとこを置きます。硬いところですね。これも同じようにちょこっとだけ行きにくい方向に刺激を加えます。そんなにゴリゴリしないですし、重たく力をかけなくても大丈夫です。そうするとさっきのようにこうアイスクリームのようにスプーンがゆっくり入っていくような感覚っていうのが僕の腕に伝わってきます。それがこう効いているという一つの指標ですね。こんな感じでさっき動かしたみたいにこうやって軽く動かすだけでも、あ、持った感じのねこう動かした感じっていうのは変わっているので、中殿筋小殿筋、まあこれだけの、ね、短い期間でもここにアプローチするだけでこう足を曲げたり、ね、引いたり上げたりっていうする可動域が変わってくるので、これ股関節骨盤に関して非常に大事な筋肉です。でもしこの動画がね気に入っていただいたら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。以上です。ありがとうございました。